よ。今週もアイレディアイレディイエーイ。はい、今週もアイレディ始まりました。はい、皆さんおはようございます。今日フラカンね、オフスタイルで来ました。そうですね。他のね、ホストクラブは今日締め日なんですけどね。締め日だけど。はい、僕らは昨日締め日終わったんで、今日はお休みっていうことでね。はい。オフモードで昨日ゼロ放送版くれたらしい。お疲れ様です。僕らちゃんとね、はい、解禁賞でやっていくんで、解禁賞でみんな見てください。はい、そう、私服っていうかこれあれなんだけどね、普通に店でも着てる服なんです。ただヘアメイもしてないし帽子かぶってるだけなんです。はい、ということでね、今日は杉山って何なんですか。杉山って誰ですかね、これね。はい、お疲れ様でした。はい、すいません、ありがとうございます。お疲れ様です。ということで今日とりあえず2人で乾杯する。今日はね、僕ら、2人でね、そうだね、やっていくんでお願いします。イエーイ。はい、っていうのは嘘でね。はい、ちゃんと何人か来るんで、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、今日ちょっとコートを格好かぶった。はい、ちょっとかぶってますね。だいぶ、はい、フェアルックみたいになってるよね。じゃあまずは乾杯しますか。乾杯しますか。じゃあまずはじゃあ、うん、みんなに、じゃあ今日もレディーアイレディー見てくれてる全ての人に乾杯。乾杯、イエーイ。やっぱエリタカー先早いね。そうですね。はい。はい、ということで、じゃあね、みんなね、じゃ呼んでみますか、早速、今日の出演者たちを。もう出たがってるからね。はい、ね。もう出たくて出たくて、もうしょうがない感じの、はい。じゃあまず一人目呼ぼうか。で、一人目、うん。じゃあ、ミキさんからね、呼んでください。じゃあ、一人目、謎のサッカー選手です。どうぞ。よいしょ。はい、来ました。はい、来たよ。はい、来ました。はい、サッカー選手です。はい、来ました。はい、ミラン。何喋るね、ミランですか。はい、ということでミランでしょう。じゃあ、お次のゲストは、わ誰だ誰だ。あー、かわいい。ラララかわいい。誰誰誰誰、名前は何、誰誰、名前何。ハッピーバースデイトゥーユー。はいはい、ハッピーバースデイトゥーユー。はいはい、ハッピーバースデイは7月。遅れてる、もう過ぎた誕生日。はい、悲しいです。はい、ということでね、はい、じゃあ自己紹介しようか。じゃあ早速ね、じゃあ、誰からいきますかね。じゃあレオ、じゃあレオくんから自己紹介の方を皆さんに。あ、はい、来ました。イケメンで面白くて優しくて、はい、ショットレスで、はい、王子様で、はい、完璧な、はい、ミランこと、はい、レオです。どうも、お願いします。レオくんです。どうも。はい、というわけでじゃあ次はね、じゃあまひろくん、行ってみましょう。どうも、埼玉県が生んだキチガイボーイです。よーしょー。でも、佐藤町ではちょっとシャイな自分がいます。よいしょ。はい、はい、ということで、じゃあね、今日もメイン MC の方務めさせていただきます。はい、こうです。よいしょ。よーし。イエイ。
どうも、クラブデビュー一緒にやらせてもらってる篠野美久です。今日も盛り上げていくんでよろしくお願いします。イエイ。はい、よろしくお願いします。はい、ということで、まだね、はい、じゃあまずみんなでじゃあね、乾杯の方そうだねしていきましょう。はい、はい、はい、ということで止まったなんだなんだ止まったー、だーい止まったー、誰誰忘れてる、ちょっと待って、誰ダメでしょ、ダメでしょ、忘れちゃうねえ、誰忘れてるよ、お酒、おいサンタさん、もしかして、そうそう、ちょっと早い、サンタさん、あなたは誰なの。私は聖なる神、朝比奈純だよ。よいしょ、よいしょ、おいおい、そういろいろ買ってきたんだよ。そう、いっぱいね、はい、いっぱいなんかね、おっと、美味しそうなやつね、美味しそうなのいっぱい買ってきたんだ、ね、そう、美味しそうなやつ買ってきたんですよ、ね、なんかいっぱいありますね、これなんだこれは。で、あと、ニコ生見てる人、ちょっとこの前、コウ君ちょっと誕生日だったんでちょっと買ってきました。おー、誕生日なんでね、コウさん誕生日おめでとうってことで、ね、2本ね、2本買ってきちゃった、もうね、僕買っちゃったんですけど、そう、本当こんなね、サプライズされたら僕もね、朝比奈人事、いや、あそこが人事しちゃいますね、人事だー、最高、はい、ということで、はい、やっていきましょう、みんなでね、やっていきましょうということでね、はい、朝比奈嫌いって書いてある、朝比奈嫌い、おい、やめろやめろ、いやでもね、やっぱ嫌いも好きのうちだと思うんでね、そうなるからな、はい、ね、今日面白いことやるんで好きになってください、そうね、うん、はい、今日僕一日ね、このあれでね、行くからじゃあ、これで自己紹介の方ね、アサイナー陣だよアサイナー陣だよみんなよろしくね、アイーンやって、アイーンあれ、声戻ってきた、ちょっとまだね、ちょっと一回席ついてもらってね、まだ早いからね、まだちょっと早いんで、はい、早速ね、さあ早いからね、でまだね時間早いからね、みんなでね楽しくね、飲んでぐいぐいやっていきましょうって、ね、よろしくお願いしますって、みんなでぐいぐいやんな、頑張りしていただきたいと思いますけれどもね、はい、ということで、じゃあ、しんくんね、お酒の方作ってもらって、お酒みんなで早速ね、はい、役者が揃ったっていうことで、よいしょ、はい、今日はこのメンバーでやっていくんで、皆さんね、最後までよろしくお願いします。お願いします、はい、ということでね、これ飲めるのかな、そのまんま、このまま飲んじゃいますから、ストローそのままいっちゃう、このまま、あ、ストローあんのかな、ストローあります、はい、今日はね、本当に暗黒放送でやっていくんで、あればね、お願いします、変わってなくな、変わってます、変わってんえ、ガス入れたのに歯出てますよ、あれ変わったらしい、はい、ということで、また出たかり、はい、じゃあ、改めて3回目の乾杯をしていきましょう、はい、ジェニー何それ、これね、あ、ストロー、すごい、ちょっと待って、1個待って、はい、え、この回取らないき取らないでしょ、はい、取らないでしょ、取らないでしょ、誰だかわからないよ、いや、もう暗黒さんですか、暗黒さんですか、誰がもう、じゃあもう今日そのままでね、そのままでいこうかな、はい、視聴者のみんなが撮っていいって言うまで撮っちゃダメっていうことで、そう、はい、飽きたら撮ります、飽きたら、はい、ということで改めて乾杯、よいしょ、グイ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 、はい、ということで、そうですね、今日のアンダーウェア見せましょう、あると思うんでね、はい、あると思うんで、まだまだみんな起きててください、はい、ということで、あ、じゃあ早速ね、これ開けちゃいますか、お祝いの、やっぱ誕生日がね、こうがね、おぉ、あ、そうだ、おぉ、ね、誕生日だからね、せっかくなんでね、はい、素敵なシャンパンの音をね、聞いてみましょう、エコーかけて、はい、ということで、はい、開いちゃうね、開いちゃいますか、もうやっちゃう、はい、そんな好きなー、おいー、ありがとうねー、
ぽいちょっぺー、あーあーあーよいしょよいしょ、こっち超事故ってんだけど、シャバシャバじゃん。さあ、はい、さあさあさあということで、やりました、さあ早速ね、はい、早速やっちゃいました僕ら。はい、早速やらかしてますね。やらかしてます、スタジオびしょびしょです。はい、後で怒られます。後で、後でね。はい、ごめんなさい。はい、これ長くなっちゃうよ、これ長くなっちゃう。ごめんなさい。みんなでちゃんとね、掃除するんで。はい、お掃除、お掃除。いや、出しすぎや。出しすぎて。ね、ということで、昨日ね、はい、出しすぎて。すごいね、みんな今日も自由だね。まだ雪の時期ね。あ、まだまだ早いから。まだ早いからね。まだ初雪早いからね。あ、持ってきてくれ。初雪早いから。はい、ということで。はい。はい。じゃあ早速ね。はい。あ、ジェリピー。あ、ごめんなさい。やると思ったって。はい。してますけども。じゃあね、みーさん。とりあえず謝ってもらっていいですか。ごめんなさい。はい。いや、こんだけ、違う。こんだけ出ると思わなかった、本当に。ねえ。いっぱい出たね。いや、いっぱい出た。出ると思ったけど、こんだけ出ると思わなかったね。ミキさん、いっぱい出ました、ね、でも、これをやらしい表現と捉えた奴らは、まず変態だと思う。はい、すごく変態だと思う。あ、ダ埼玉、そういう迷惑やめろ来てますね。やめへん。やめろ、埼玉県民そういうとこあるから、やっぱり埼玉県民しょうもないやつばっかりだからね。お、気持ちよかったわ。これもしかして、あけみさんですか、これ。あれ、ありますわ。もしかして、またあけみ、俺のおかんや。やめてくれ。塩吹いちゃいましたね。プシュプシュ。あの、ぶっさいくのあけみ、かわいい。この顔やで、かわいいから。ねえ、いっぱい出ちゃった、いっぱいコメント来てるんで。ね、いっぱい出ちゃったね。今日もゲリピーさん人気っていうことでね。いや、嬉しいです。はい、いや、もうバシバシね、僕らもやっていきましょう。いや、ちょっと遅刻3番とか3番とか。はい、じゃあ3番飲みましょうか。はいはい。ね、あ、あけみ妊娠した、早い。はい、早い。ね、はい、出して速攻妊娠しましたね。できやすい体質なんですかね。はい、だからね。そうですね。はい、じゃあせっかくなんでね、はい、シャンパンの方乾杯したいと思うんで。じゃあね。あ、これこうだね、それ。はい。あ、こうさんで。主役。俺もおしゃれなやつがいいな。ね、こうさん。これシャンパンじゃないけど。まあ一回じゃそれでね。主役はでかいやつ。主役はでかいやつだよ。じゃあね、酔っぱっちゃいます。主役でかいやつだからね。そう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 。ねえ、ニキさん、本当にいっぱい出しますね。まあ、いっぱい出ちゃったね。ねえ、まあまあいっぱい出ちゃうよ。あけみ妊娠しましたよ、あけみ。ねえ、はい、ということで、なかなかみんな揃わないな、これね。なかなか揃わないな。いっぱい出ちゃった。あれ、全然好調ない。全然好調ない。ミキさん、責任取ってって来てるんですけども、その辺どうですか。やっちゃったね。それない、どうすればいいの。ダサイタマは内勤か。内勤。え、どうした、ね、ダサイタマって誰だろう。ね、ダサイタマ、2人いるからね。来月から内勤やるよ。じゃあね、ちなみに、じゃあね、昨日締め日終わったっていうことで。ああ、そうですね。じゃあ、ミク主任からね、先月はどうでしたか、振り返ってみて。はい、先月は、そうですね、まあ僕、個人的にはやっぱ悔しい、ちょっと、まあ、11月はまあ悔しいあれになったんで、はい、まあ来月、え、明日か、もう今日か、今日からですね。そうですね、今日から12月、もう今年でもうこれで終わりなんで、まあちょっと前月のバネをね、悔しいバネをして、はい、まあやっていこうかなって思ってます、僕は。はい、真面目なコメントありがとうございます。真面目なコメントは、今のコメントだけにしてもらって、じゃあね、飲む。じゃあレオ君どうでした、先月振り返ってみて。いやなー、あれ、うまー、そう、はい、まあ、長い長い。まあ振り返ってみて思うことは、まあ、あけみがまあ有名になってくれた。ああ、これはどうしようかな。楽しかったです。以上、レオでした。はい、ということで、レオくんね、すいません、お酒の方足りないみたいなんで、もっとね、もっと飲んでたコメントもらいたいと思います。
とりあえず飲みます。はい、ちなみにね、すごいね、ナンバー発表してってやっぱ来てるんですけれども、はい、ちなみに、はい、まだね、ちょっとナンバーの方確定っていうのは ね、はい、まだね3日にね、確定するんで、はい、ちょっと現時点でまだ未確定の状態なんで、はい、はい、すいません、はい、ナンバー発表の方ちょっと僕もしたいんですけど、はい、3日の放送をお願いしますということで、はい、ということでね、またレオくんいなくなっちゃったっていうことでね、はい、無駄遣いなんですか、無駄遣い、もったいないね、はい、あれ、レオくんどこ行ったのかな、ね、はい、ということで、シャンパンの方ね、じゃあ、ちょっとほいで、まずほいで、全然じゃなくないわ、ね、どっちがいいですか、どっちがいいですか、え、こうどっちがいい、金の、やっぱさ、金のコウさん、ピンクのコウさん、どっちがいいですか、ピンクで、あ、ピンクで、はい、ピンクで、よいしょ、ね、俺ちょっと、アイス入れないとさ、かわいそうだ、あ、そうだ、アイス、そうですね、入金の都合なんで、はい、そうそうそう、リアさん、ね、リアル、ね、分かってると思いますが、そうそう、リアルな話だね、すいません、申し訳ないです、ね、リアルね、でもね、今日もすごい、すぐ戻っちゃう、すごいコメントいっぱいね、はい、黒柳徹子みたいな声してもらってるんで、ちなみに今日原始人さんは、リスナーとして参加するんで、はい、お願いします。え、そう、あ、全然変わらなかった。え、ちなみに原始人さんね、今日の放送吸っちゃダメですよ、金もね、見てくれるって言ったんですけど、見てくれてるんですかね、見てますかね、見てますかね、どうですか、でも、バイ原始人来てないんでね、今はい、みんな自由ですね、相変わらずね、はい、ということで、はい、ちなみに、ルカ代表も今日はね、リスナーとして、はい、そうですね、リスナー舞台で、今日は、はい、ちなみにこの5人だけだから、本当にはい、そうそうそう、そうなんですよ、今日他来ないから絶対揺るがない、それは、ね、それは揺るがない、はい、もう揺るがない、この5人でやっていくんで、はい、はい、お願いします、はい、イエーイ、相対はしていいですか、はい、相対はダメです、はい、はい、はい、じゃない、相対これとこれ飲むんだったら相対していい、うん、ね、とりあえず飲み干してからで、とりあえず飲み干していい、お話はそれから、お話はそれからで、じゃあシャンパン乾杯しますか、おシャンパン、おシャンパンの、ね、シャンパンの乾杯を、はい、みんなさん的な感じで、はい、どうぞね、え、あ、こっちグラスあります、ね、早速、はい、なんでね、はい、じゃあそんなシャンパン、はい、じゃあここはね、ミスさん仕切ってください、そうだ、僕お祝いっていうことなんで、ふぅふぅ、ちょっと遅れちゃったんだけど、イエーイ、やっぱコークのために買ってきたシャンパンなんで、はい、早めに飲んでもらっていいですか、ガイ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 あー、ごめんなさい、ありがとうございます、すいません、埼玉は金髪で覆面が朝比奈とかっていう名前らしい、グラスが名前らしい、え、ちなみに、ちなみに、ちなみに、ダサイタマくん、じゃあちょっとね、なんか、喋ってください、じゃあ、お題は、そうですね、じゃあ、今月の目標の方、あ、そうです、今月はどういう目標を立てて生きていきますか、今月はまだお客さんがいないんで、はい、切実初めてお客さん呼びたいです、はい、ということで、よいしょ、これを見てる方締めでお願いします、お客さんになってあげてください、あれ、あれちょっと半分、半分ちょっとちょっとね、暑い、暑いから暑いベリー、ベリーホットだ、多分、はい、最後の方になったらちゃんとジンの素顔見れると思うんでそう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 、ちょっと我慢してください、ちなみに朝日間レオじゃないです、はい、朝日間じゃないよ、レオくんと、朝日奈ジンくんです、朝日奈ジンです、どうもです、顔は後ほど、はい、顔はね、顔は後ほど、ちなみに、ベイアンって誰ですか、ベイアンって、ベイアン、ベイアンって誰ですか、はい、平安って誰、夜も暇人、あ、おい、誰か上手いこと言ってたの、上手いよ、はい、3ポイント、ちょっと面白いじゃん、はい、3ポイント、じゃあ早速ね、レオ飲めって来てるんで、レオくん、飲んでもらいましょう、いただきます、ゲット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 、参りましょう、ゲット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 、参りましょう、はい、お、ちゃんとね、参りましょう言ってくれて嬉しいですね、はい、コールも参加してくれて、朝も暇人って、俺毎日暇人じゃねえか、もういつも暇人じゃねえか、ほんとに
でもね、アイレディ見てくれてるリスナーの方々ってやっぱすごいいい人が多いってやっぱ聞いてるんで、今日もね、はい、ベーヤンって誰？ベーヤン、ベーヤン誰なの？スタッフの方ですか？そういうことですね。ベーヤンさんは出店はしないですね。はい、はい、なるほどね。今日メガネ多いんでね、ちょっと、はい、今日メガネデーにしようとしたけど、ジンが思ったよりメガネ似合わなかったから、ちょっとやめました。そう、やめました。メガネ似合わなかった結果がこれね。はい、でも覆面似合うじゃん。これだったら似合ったから。覆面はすごい似合ってた。これはすごい似合ってたから。覆面からのメガネは。覆面からのメガネで。あ、でもそれ悪くない、ちょっとね。あんまわかんねえ、あんまわかんねえ。どうやばいやばい。リスナーの方々どうですか？どうよ。ジン君の覆面メガネは、はい。NG コメント NG コメントですって言って、はい、おい、やめろやめろ。早速、の、ね、NG コメントだと、きつくだよ、結構、結構きつくだよ。やばはい、今回の放送で、初の NG コメント、今出ました。よいしょ、よいしょ、はい、いただきましたおめでとう、おめでとう、はいはい、おめでとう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 、はい、はい、ということで、ね、ストロー一気してくれてね、気合入ってますね。ストローだとね、なかなか気持ちが良くなる。デストロイヤージンくんだっけ、ちょっとね、デストロイヤー、デストロイヤージンくん、ね、もうね、暗黒のプロレスラー、ね、ちょっと暗黒のプロレスラー、素顔知らないってこと。素顔知らない。素顔、赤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 、うん、やっぱさ、前回の放送もさ、レオと一緒に出たんだけどさ、はい、レオのコメント率が本当に半端ない。そう、半端ない、ね、多分コメント率って言ったら、レオくん多分一番今多いんじゃないですか。いや、あれね、はい、僕の左でね、ガラしてもらってまーす。コメントやらしてもらってまーす。え、自作自演でありがとうございます。自作自演でーす。どうもー、はい、レオネトフィーバー、レオレオネトフィーバー、レオレオネトフィーバー、ミックミックにしてやんよ、ミックミックにしてやんよ、ミックミックにしてやんよ、ジンジンジンジン、あそこがジンジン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 、これ定量だよ。よいしょ、はい、ということでなんかコール、ゴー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 やからになってる。どうも、僕 MC 頑張るんで、みんなやられます。スプレー使いました。スプレー使いました。アレゲアレゲそんなダミ声になるようなスプレーでしたね。ちょっと声がね、声がちょっとなんでいない。これ、これはまたね、どっちどっち、はい、金の、金てか、もうないです、これ。はい、もう飽きましたかね、これ。そろそろね、金とピンク、どうするの。金とピンク、どっちがいいですか。いや、待ってないけど、早っ、早いし、いやね、変わって、全然変わってなくてね。いやー、はい、全然変わんないよ、これ全然ね。ちょっとだけ、あ、ちょっと微妙に変わってますね、これね。微妙に変わってる、微妙に、微になる、微妙な感じ、はい、ね、いっぱい、はい、いや、もうどっちも大丈夫です、はい、ね、ブレンドしちゃう、ブレンドしちゃいますか。はい、全然飲んでも、ね、MC 大丈夫です、頑張るんで、はい、心配の方ありがとうございます。はい、はい、イエーイ、よいしょ。はい、ということで、ね、まひろのコールはなーにって言ってるんでね。わ、バレたか。おっ、やっぱ飲んでない人がね。バレたか。そうですね、飲んでないからね。はい、ということで、マッピのコールね。はい。あれ、みんな困ってる、ちょっと。あれあれ、まあ、マッピーマヒロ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 マ、よいしょよいしょ、はい、ということで、お、一気に増えた、真昼が増えた、おー、はい、今日は爽やかな放送だね。なんか先週がなんかギトギトしてたみたいな言い方。あの、先週ね、みんなやるだけやって最後の方放置っていうね。そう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 、はい、うん、
あのジンジンがね、MC 頑張ってくれて、いたよ、あ、いたいた、あ、そう、あ、いたいた、ちなみに僕はあのね、先週 MC だったんですけど、あのクソみたいな、ほんとクソみたいな、はい、はい、ということで、あの、恒例の恒例の、よいしょ、ジン君に MC の方、交代、イエーイ、嘘、嘘でしょ、お疲れ様でした、お疲れ様でした、お疲れ様でした、1分間だけ、ちょっと、一人で、そういう感じなんですか。じゃあ、どうぞ、はい、どうぞ、あれ急遽呼ばれたにも急遽呼ばれたにも関わらずこういう扱いなの、ジン、ジン、ジン、ヤジさんに飛ばしてやるよ、ジン、電話ね、おやってやるか、やってやるか、お、いつものやっちゃうか、この野郎、いつものやってやるか、この野郎ね、一人ぼっち、そうなの、いつもね、お店でもね、こういう扱いなんですよ、皆さんね、よく見に来て、見に来てください、実際そうですから、本当にね、こういう扱いですから、僕がなんかするとね、みんなね、いつもね、なんか、あーそうみたいな感じですごい、お、バカ野郎、バカ野郎、誰だ、誰だこの野郎、はい、ということでね、なんかドアップ、ほら、ね、そろそろ開けられるよ、開けられるよね、もうね、開けられちゃうよ、はい、ということで、はい、みんなチェンジもらってもらって、はい、はい、はい、よかった、よかった、やった、もうね、辛いよ、これ、はい、ということで、覆面もう飽きたよ、取れっていうことで、いや、違う、違う、違う、まだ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 最後まで見てください、まだ最後まで、まだまだ大丈夫ですか、まだ早い、ね、まだ早い、ハブハブ、だって、だって今、だって今取ったって別に面白くないもん、そうだ、最後ね、最後、そうそうそう、ちょっと音楽切ないですね、今日ちょっと、そうだね、切ない、じゃあ音楽、あ、じゃね、あの音楽で音楽で寂しいってことは、面白いじゃん、レオ君のね、面白い、レオ君の、レオ君の得意な BGM をね、はい、ちょっとさ、目の、あの、この辺行って、この画面のさ、そこだとさ、狭いからさ、ジンジンで、ジンジン、いくよ、シャンナナナナナ、シャンナナナナナ、金色ライオン、はいはい、シャンナナナナナ、シャンナナナナナ、今夜を駆け抜ける、よしやん、レウレウレ、はい、ね、あ、ちなみにあのマスクマン実はルカだよって聞けるんで、もしかしたら、もしかしたら、もしかしたらね、代表かもしれないと、そうね、あるよあるよ、本当だ。ね、本当の代表かもしれない、あの一応言っとくけど、今からそんなハードル上げても別にそんな面白いことないからね、うん、はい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 、ということで、はい、そうです、ね、そうです、レオくん何してんの、足かいてんの、いや、ね、びっちゃね、でもレオくん今あのかかとかいてました、かかとね、かかと見てるのか、ね、はい、かかと、はい、あたし、かかとでかぶった俺、覆面、覆面会長なんすか、もしかして、え、え、わかんないぞ、わかんないぞ、実はね、え、ね、みんなには隠してた、え、はたまた、はたまた、覆面は、あけみ、あげ、あげ、あけみ、あげみ、あげ、ずいぶん声太いな、全然喧嘩しちゃったからね、あけみでは、ないかな、でも大きくなったね、あー、もうなんだ、ね、大きくなったのはここだけじゃないよ、なんだ、いろいろ大人になったよ、どこが大人になったんだい、ここだぜ、言わせねえよ、俺はこれぐらい太いで、レオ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 、3倍、はい、レオ、よくまだ酔っ払いではないんで、いや、まだ 15% ぐらいですね、はい、ああ、そうね、足りない、ね、そうね、昨日バックレたアマチ代表かもしれないです、ああ、そうあの、こういう、こういう人ですね、こういう人、そうだね、あるよ、あるよ、あるよ、ね、今、今になってね、覆面をかぶってきたことをね、だいぶ後悔してるからねえ、なんかハードル上がってるもんね、取っちゃえばいい、そろそろね、あ、でもそろそろね、あの、あ、まだか、CM 行かないのかな、あ、じゃあ CM だ、おじゃあね、じゃあもうできる人はもうマスク、マスクマンにね、あ、じゃあ CM コールの方、ね、お願いします、じゃあマスクマン、マスクマン、はい、あるよあるよ、じゃあカメラに向かって、ね、じゃあ CM の後もお前ら暗黒世界を見てくれよ、ウェイ
やられたらやり返す倍返しだクラブスコール。なんでクラブスコールに通わなかったんだろう。今日から週3だ。クラブスコール。部下の売り上げは上司の、上司の酒は部下の。ウユツキグループクラブスコール。誰覆面の下はサーサーミニーミニーアヨー朝日奈でした。顔が出てきた。顔が出てきた。顔が出てきた。はい、ここからのコメントが疑問です。ここからのコメントが不安だよ。ぶっさい言うな、これでも頑張ってるの。これでも一応頑張ってる。ちょっとそれはもうかわいすぎる。ほんとにはい、ね、あのゼロ、ゼロは、ゼロはありえないな。ありえない。ゼロはありえない。そうそうそう、そうね。おいおいおい、くんちゃん、あ、お疲れ様でした。どうもです。お疲れ様でした。また明日。もうちょいいさせて、もうちょいいさせて、はい、最後までいさせて、はい、悪魔ね。え、ちなみにこの帽子は、はい、そう、帽子ね、これ、ね、帽子これ、後ろ帽子これ、帽子後ろ向きながら喋れる。何でもいけるね。その角度かっこいい。なんかこれ、これちょっとかっこいい。かっこいい。かっこいい。これで、ね、これで喋った方がいい。朝日なし。朝日なし。ね。お、ゼログループのゆるキャラ、朝日なし。あの、あの動きやったよ、君な動き。君な動き。朝日なし。朝日なだよ。朝日なだぜ。朝日なだよ。朝日なだぜ、おめえ。全く君じゃないけど大丈夫です。あの、朝日奈人、なんか、ことどろみたいだわって言ってますけど、え、朝日奈人は何を盗むんですか。あなたの心です。ゲーゲーゲーと参りましょう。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 ね、はい、コメントが冷たいです。熱い、はい、コメント熱い、顔赤い、すごい赤い、ね、はい。じゃあぜひ皆さんね、盗まれてください。盗まれてね、盗んじゃうからね。心を盗まれてください。しみんなトイレ行ってる間に知らないでこう盗んじゃうから。はい、冷たいコメント。本当に冷たいね。いやでもね、でも冷たいコメントもありの。そうそう、やっぱね、そうそうそう、あったかいコメントもありで、うん、はいはいね。ダメだよ、ダメだよ、従業員こういうこと言っちゃダメだよ。一番従業員、従業員、従業員下げるようなこと言っちゃダメだよ。ダメだから、ね、一番冷たいコメントしてたのはマヒロでした。じゃあね、あのマヒロ画伯なんか書いてほしいですね。あ、じゃあマヒロくんに書いてほしいもの、ね、はい、コメントください。今書くんで、はいね、ジンジン、猿、てんてんてん、はぁ、あさひな、リカ、てんてんてん、ジンジン。なんで疲れてんの。コトドロより黙ってお茶飲んでるな。ね、はい、じゃあ猿とイカを書いてください。じゃあ、あけみちょっと浸透してていいじゃない、ね、じゃあその間にね、その間に飲んでもらっていいじゃない。グイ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 、飲むけどグイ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 、飲めるけどグイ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 、飲めるけどグイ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 、飲めるけど。飲むね、今日。いやもうやっぱ僕お酒しか飲めないんでね。さすがだね、さすがです。潜水ですね。はい、で、なんかね、コメントなんかいろいろください。僕らなんかやっていくんで、はい。コウ君大好き。イケメンどこですか。イケメンね、いません。なんで。はい、イケメンいません。ガビン、イケメンごめんなさい、いません。ちょっと、あ、じゃあちなみに、じゃあゲリビーさんに来てるんで、あ、じゃあね、はい。お、レオ、うなちゃんマンの真似して。うなちゃんマン、じゃレオくんのうなちゃんマンまで3日。はい、よちょっとでは失礼します。ポタ、おいお前らだ、
俺はこれ、俺カツラじゃねえし、俺ね、わざとやつだし、ちょっと滑ります。よいしょー、はい、てか、うなちゃんマンって何？うなちゃんは有名な、はい、ニコ生主、ニコ生主、生主って言うんですよね。生主ね、はい、生主、もうちょっと伸ばせて。そうえ、もうちょっと伸ばせて、もうちょっと伸ばせて。金牌のモノマネはできないよ。はい、ということで、マイオガハクのね、お猿さんとイカできたんで、カメラの方にアップしてもらいまーしょー。よいしょ。こういうことだろ。あれ、こっちか。こっちか。あ、うまいね。おお、うまい。うまい。イカ食べてる。イカ食べてる。うまい、うまい、うまい。うまい、うまい、すごい、すごい。笑いは取らないからな。ゲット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 参りましょう。ゲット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 参りましょう。ゲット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 参りましょう。ちなみにね、ダサい玉っていうあだ名がつきました。ウェルカムウェルカム。いやでもすごいコメントがね、うまい、絵心あるね。ちなみに横浜市に浜っ子って言うけど、埼玉市に玉っ子って言うからな。ちょっとね、エロい。エロい、うん、エロい、まあ深夜で言うことですし。おお、すごい、やばね、ね、はい、何も考えてない。あ、ごめん。ちなみに言いました、原始人書いてできてます、これ。原始人原始人、俺うまい、多分俺うまい。原始人開いた、開いた、2本開いた、2本開いた。うまい、おいしょ。ちなみに、欲しい、欲しい、原始人書いてって書いてくれた人は、リアル原始人なのか、それともうちの原始人なのか。そう、どっち、ね、どっち、はい、一色連夜か、本物の原始人か、どっちですか。はい、コメントください。あ、レリーの原始人、僕うまいです。あ、じゃあ、レオがレリーの原始人を描きます。はい、ね、どんな絵ができるんですかね。1分ください、ね、1分だけください。どこ、ちなみに連夜さんも見てるよ。はい、連夜さん見てますか。じゃあ、じゃあさ、じゃあレオとまひろで対決しようよ、はい、お絵描き対決。あ、じゃあみんな、みんな、じゃあみんな、あれ描きましょう、原始人の顔を。いや、俺描きましょう、描きましょう。そう、やばいね。はい、え、誰、連夜さんの顔どうでしょう。はい、やばい。それで、一番上手、一番ね、下手な人、下手な人をアンケートで取って飲ませます、酒を。はい、やばいわ。え、ないないある、ある。じゃあね、ジンジンも書いてください。あったあったあった。じゃあ俺も書いた方がいいですかね、これは。ペンが、ペンが書きますか。ペンが薄すぎる。じゃあ俺も書きます。書きますか。はい、ペンがないよ、ペンが出ない。ダサい玉は金玉書いてねってきた、これで。はい、しょうがないな。ね、あ、すいません。はいはいはい、はい、ということで、じゃあちょっとみんな真剣タイム入るんで、真剣タイム、はい、コメントください。そう、コメント、今のうちに面白いコメントが書いてね。え、これ何書くんでしたっけ。ああ、原始人さんを。無言。全然出ないんだけど、どうぞ。あ、それ欲しいよ。あ、こっち、こっち、こっち。違うな。違うさ。これできた。早い。できた。俺できたよ。早い。早いっしょ。俺絵早いんだ。早い。じゃあ、あ、もう全員一気で。どうぞどうぞ。やべえ。じゃあできた。先にできたってことで、じゃあちょっと喋っててください。じゃあ最近あったいいことを喋ってください。最近あった、あ、最近あったさ、切実な思いちょっと言っていいですか。はいはい、あの、はい、なんか、どうぞどうぞ。最近ちょっと、はい、あのシャンパンコール中になんか、あの、僕ちょっと人より、あの、前歯出てるんですけど、あ、なんかです、なんか、あの、シャンパンコール中にマイクで喋るでしょ。マイクで喋るじゃん。喋ってて、で、まあ女の子に打って、で、その後なんかタイミングじゃなかったんだけど、あの、
俺になんか喋ってみたいな言われて渡されたんだけど、いや俺いいよみたいな言ったんだけど、いやいいから喋ってみたいな言われて、思いっきりマイクバンってやられたら前歯に当てて前歯かけました僕。それガチじゃないですか。最近かけました前歯。ガチバラ。前歯ちょっとかけちゃいましたね、ダラダラです僕の前歯。ガチバラ。まあでも持ってるからやめろ。持ってるからすぐ直せる。インプラントしようじゃねえ。でもやっぱね、絵とかどうでもいいかんね。上手い下手関係ないから。上手い下手じゃない、心だからやっぱ。そう、大事なのはね、うん、ゲリピ前歯直そう。そうなんです。ちょっとじゃあ一瞬だけ見せるね俺も。イエーイ。じゃあかけた人から順番に、ね、もう見せちゃいます。一瞬ね、見せちゃいます。一瞬ね、一瞬だけちゃう。わーい、もう見せちゃう。高速高速もう。ちなみにちょっとチラッと、うん、チラッとチラッとチラッと。画伯だな、画伯だもんな、やっぱ画伯だわ。ちなみに俺本当にあのこのメンバーで一番勝てない目が上手い気がする。しののめ画伯だもんな。さすがだわ。ペンかけねえ。出ない。あ、お借りします。あ、はい、ありがとう。はい、ありがとう。ありがとう。うわ、なんか、うわ、なんか、うわ、うわ、コミットの人がおる。早くかかんかい。はい、でか。早くかかんかいと怒られてんぞ、ほら。じいちゃん、じいちゃん。原始人。じゃあ、まあまあまあ、早い、まあまあ。まだまだまだ、まだ早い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 。じゃあ、まず、じゃあ、俺一発目ね。俺一発目の。え、いや、いや、それ、それ、それ最後でいい。最後でいい、最後でいきましょう、ね、最後がいいんじゃないですかね。さすが画伯だからね。僕これ出したらさ、出てる出てる。ちょっとちょっと出さないでよ。多分ね、多分ね、もうダメだよ、書き直す。ダメだよ。はい、ペン置いて。いや、ちょっと、ペン置いて。すごい、ペン置いて。できるんだ。ね、置いて。一番無難なので、ちょっとみんなで見て。ハートだけ書きながら、ハートだけ。はい、ということで、じゃあはい、あ、じゃあ、誰から見せてほしいですか、コメント。はい、誰から見たい。最初コメント誰の映画見たい、一番。やっぱね、ニコナイトスタッフ、やっぱすごい仕事できますね。はい、最初にコメント来た人が、最初にコメント来た人が、最初に、コソドロ、コソドロ、俺のことかな。俺のことかな、じゃあ俺のことかな。じゃあそんな、朝比奈人の、はい、原始人まで、はい、3日、はい、よー。Hey baby、 原始人だぜ。おお、はい、まあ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 、無難なね、無難なところかなっていうね。はい、じゃあお次は、次は次に見たい原始人はだーれだ、だれだ。はい、譲ってて。はい、はい、譲ってて。あ、じゃあ下痢。はい、意外と40点高いですよね。40点割とね、高めな方だと思いますけど。じゃあそんな、はい、ミク主任の、はい、原始人まで、はい、3日、はいよー。じゃんじゃん、じゃん、ただ寄ってください。画伯だな。さすが画伯、うまいでしょ。輪郭がもうガッチャガチャ。13点いただきました。13点、はい、イエーイ。じゃあね、今回そうなんで合わせて18点いただきました。合わせて18点でね、はい、5点でも多い。ね、はい、すごい辛口コメントいただいてますね。ね、なかなかね、はい、ね、うせよ。はい、ね、アーティストの方が結構見てるんですかね。そうだね、はい、はい、もう点数っていうよりもわーって来てますよ。わーって、わーって、わーやめろ、わーって。はい、じゃあ次ね、次誰、次、うん、見て。お、じゃあまひろ、まひろさんでね。じゃあバーツかけちゃった、バーツかけちゃった。バーツ、バーツってどこのやつですか。どんな、じゃあ次はね、まひろ画伯の、まひろ画伯のね、原始人まで、はい、3日、はいよー。あれ、これ違う、あれ、あれ、これは、これは、え、これ、うちの原始人じゃないよ、これ。これ、獲物いる、うちのじゃない、リアルな方だ、リアルな方。
リアルな方だからちょっと間違ってね、ちょっとお題間違えっていうことで、あー間違えちゃった、危ない危ない、まあいい、まあいいよー、まあいいよーのことないよー、まあまあいい、まあいいよー、まあいいよーのことないよー、まあさっきレオが言ってたからね、レオね、はい、あ、じゃあ次ね、はい、俺の名前全然出ないんだよ、僕最後っすか、はい、はい、じゃあ僕は先にいただきます、じゃあ先に、はい、はい、じゃあそんなレオくんの、はい、レイヤーさんまで、はい、3、2、4、はいよ、レイヤーさんすみません誰誰誰、北斗の拳のキャラクターこれなんか北斗の拳の師匠みたいなやつ、バキイメージがね、やっぱりイメージなんで、ちなみに点数の方ください、採点採点、まず2000点、まず2000点、はい、じゃあラストはね、こうからね、はい、ラストはね、じゃあ僕の、ね、いや僕ね、やっぱレアさんに一番お世話になってるんで、はい、そうね、じゃあそれ今恩返しだと、そう、恩返し恩返し、恩返し、じゃあコーマコーマ A まで3、2、1、はいよ、じゃあそこからいける、ああ、あ、うまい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 、めっちゃ似てる、これはうまいです、たこれはうまい、これはうまい、お前、お前と飲む淡麗が一番うまいよ、うまい、うまいよ、声は似てないけどね、うまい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 、すごい、これはうまい、え、じゃあ90点、すごい、これすごいよ、すげえすげえ、これうまい、これアンケート、ちなみにじゃあね、はい、誰が一番下手くそ、はい、じゃあ、アンケートでじゃあ、はい、もう、じゃあこいつこれ一番下手くそだなっていうのじゃあ一応もらいましょう、はい、消しちゃった、はい、消しちゃった、消しちゃった、俺、あれ、あ、みんな、はい、頭消しちゃった、俺とのこのね、ベイビーはい、ということで、皆さんアンケートで選んでください、はい、はい、ね、はい、いや、これ似てるめっちゃじゃこれね、じゃこれあの、レイヤーさんにじゃあ、写メ送ります、これ、はい、写メ似てますね、写メ送ります、そう似てる、はい、汗が誰が一番下手くそだかね、誰が一番下手くそかね、うん、うん、そうそうそうね、あ、じゃあ選ばれたやつこれね、はい、で、これ、これ、足します、お誕生日ジョッキ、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 それはそれはもうしょうがない、しょうがない、仕方のないことだよ、君は悪くない、みんなの一発なのよね、でけえなおい。いやもうでも、でも思わんのほかでかい、こうみんなが目立ちってめっちゃでかいから。めっちゃでかい。ちなみにあの、俺的にちょっと面白いコメントあの黙れコトドロって聞く。おいなんでだよ。なんでだよ。ちょっとぐらい喋らせて。比較。あ出ましたか。はい。お来る来る。じゃあ。うん。ナンバーワンナンバーワンナンバーワンそれナンバーワンナンバーワンナンバーワンそれナンバーワンナンバーワンナンバーワンそれナンバーワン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 よいしょよいしょめっちゃ入ってる素晴らしい、ね、え、ちなみにこれレイさん見てくれてるんですかねこれね、レイさん見てますどうなんですかね、はいはいと、はい、いうことで、そんなね負けたね、そんなね、はい、本当はね多分リアルに書いたら一番うまいんで、うん、そうだね、やっぱちょっとね、狙い間違いうまいな、あの狙ってくれたのかなと思うんでね、はい、じゃあ、真宙が CM… じゃあ、真宙 CM コールの方お願いし、レイヤーに対して、レイヤーさんに対して、はい、お前ら CM は見るなよ絶対に CM は見るなよ肩にしか映ってねえからなー
はい、イエーイ。はーい、ということでね、今日なんか早いな。ね、本当に僕らやっぱね、はい酔ってないかんね。ちょっと遅れちゃった今。はい、こっちだったしね。マヒロいい感じにしろ、パイね。なんかね、新たな新コーナーができたんで、ね、嬉しいんですけどね。はい、遅れちゃった。レイヤーさん、これレイヤーさんだよ。いやでも、どう見てもね、多分ね、一番悪意があるっていうかね。ちょっとね、じゃあ俺、もっと絵が下手くそすぎる。マジで描いて、マジで下手っていうね。俺速攻絵描けるもん。あ、じゃあね、じゃあミキさんにお題ください。お題、そう、お題、はい、お題何が、ウェルカム、ウェルカム。待たせないよ、本当にすげえ早い。ちょっとティッシュだ、ティッシュ、ティッシュ。ミキさん、絵描くんで、あ、アケミかけって言ってますね。アケミ、アケミかけもじゃあ、ミキさんの想像するアケミ。あー、アケ、あ、じゃあ、あ、みんな描きますんじゃあ、アケミ想像する人物。ウェルカム何描いたんだ。そうだね、1人、ね、1人まずね、描きましょう。じゃあ熱風が止まんない、1人でね。はい、でもね、はい。お、すごい、キャラ固定中、まさに、ただいたま。ありがとう、ね、いやでもね、絵がすごく上手な、まひろくんです、ね、はい、はい、いやね、はい、ということで、本当コメントをね、まだまだバシバシください。本当ガンガンコメント拾ってくんで、ね、はい、できた。お、早っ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 、はい、ということで、じゃあそんなね、ミキさんの、うん、ミキさんのね、うん、これ何でしたっけ、アケミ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 まで、ミキさんの想像する、うん、アケミまで3、3、2、2、1、1、あいよ。あー、モザイクかけて、モザイクかけて。大阪のおばはんや。大阪のおばはん、芋に、なんか入ってる。それ大丈夫だよ、なんか芋に入ってる。え、これ、これと見方変えれば、これあれになるみたいなやつじゃないの、これ。ちょっと、わーが正解、わーが正解、わーが正解よ。いやねー、みんな弾幕で消して、いや弾幕でモザイクして。え、ちなみに、あけみさん、どうですか。カメラの向こうのあけみさん、これは本当に難しくないか、俺。あけみさん、あけみさん、どうですか。あ、濡れた、濡れたって聞きました。最高だよ。濡れたんですか、あけみさん。濡れるほどの絵を描いてあったんだ、俺が。お、あ、すみません、気使ったコメント来てるんで、読んでいいですか。びしょびしょ。100点だよ、みきくん。ありがとう。これね、ありがとう。大人の気遣いなんで、ゲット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 、参りましょう。ゲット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 、参りましょう。あともう一つ来てます。許さないわ、アケミ。はい、嘘でしょ。はい、アケミおこ。はい、ということね、めちゃめちゃ多分叩かれると思うんで、はい、ホスラブ、アケミにホスラブ。あはははは、炎上。はい、明日から見物ですね。やばい、はい、みんなね、ミキさんのスレ見てください、うん、はい、怖い。ということでね、アケミは東条誠の母親の名前ですって来てますけど、私の名前です。私の母親。レオ君、そこのとこどうですか。いや、それはもう、いや、まあでも、うちのアケミはいっぱい産んでるんで、はい、間違いでもないかもしれませんね。もしかしたら、じゃあ東条を誠とレオ君は羽違いの兄弟かもしれない。兄弟かもしれない。え、そうなんだ。やっぱり、どうでしょうね。まあ、イケメン同士、はい、やっぱ、つながる部分もあるんじゃないかな。つながる部分も、あの兄弟、意味が違うと思うけど、だから今からそれ意味、意味合いが違ってくるよ。あの兄弟、あの兄弟違うね。はい、リアルにアケミなんすかね、これね。そうなんだ。じゃ、そろそろアンダーウェアアンケート行くって聞かれてるね。どっかね、あれ、今日平気だけど。今日大丈夫ですか、みんなちょっと。アンダーヘア、アンダーヘア、じゃあ、アンダーウェア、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 アンダーヘア、ミスターヘア、アンダーヘアはね、アンダーウェア、アンダーフェアの方はね、フェアの方はね、アンダーウェア、アンダーウェア、ウェアな。ミクさん、あれですか、茶色いのついてないですか、大丈夫ですか。今日は、今日は、今日は大丈夫で、大丈夫ですか。今日は大丈夫で、ゲリ、ゲリって来ました、早速。はい、誰、イクくん。あ、早速、ミクさん、NG コメント来てますね。おい、見ろ、お前、やめろ。めちゃくちゃ見てるぞ。しかも、しかも、誰、イクくんって。イクくん、やばいぞ。いや、そこは、そこはね、ちゃんとこっちが優しくなってあげましょう。だから、ちょっと、間違えることあるんで。わかる、わかる。でも、NG コメントだけやめちゃうもんね。
まだ脱いでないんだよ。早速ね、あの、まひろ何書いとるんって来てるんで、確かにね、田中邦衛がね、思い出せなかった。じゃあ何回か書いてるんだ。じゃあね、早速書いてたものをじゃあちょっと公表しますか。あ、見てちゃう。そうですか、そうしますか。田中邦衛ではないんですけどね、まひろくんが書いてたのは、やっぱね、ニコ生を見てくれてる人、そう、見てくれてる方、初回特典ありますよ、ありますよ、ということで、じゃあその初回特典の方、はい、行ってみましょう。行ってみましょう。なんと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 今月、お、何週間あるか分かりませんが、お、9時までにご来店の方、レバ券で初回無料。すごい、キーワード、キーワードは、そう、キーワードレバ券、レバ券、レバ券、キーワードレバ券、マジ初回無料。はい、キャッシャーでニコ生見ました。はい、ナイキンさんにね、はいはい、そして多分レバケンって言ったら、うん、はい、9時までのご来店のお客様、9時までですよ、はい、なんと、はい、初回無料なんで、はい、皆さん、はい、どしどし来てください。よいしょ、はい、ね、お願いします。はい、このね、あの、全然嵐でもいいんで来てください。すげえ、すげえ、なんかミク君の周りだけ茶色い湯気出てないって。いや、よくわかりましたね。いや、よく見たね。やめろ、よくね、よくぞ見てくれた。それ、ねえかな、やばいもん。あ、まひろたもさん書いてできてる。お、早速ね、シャンナナナナナ。じゃあね、アンダーウェア見せましょう、始めましょう。いや、今日この調子だと4000行くと思ったら、もう時間が足んなかったね。いやー、ね、ちょっとね、もうちょっとね、今3700欲しいですね。そうだね、じゃまだ終わりじゃないんだけどね。3800ぐらいかな。うん、妖精行きたいね。今日までですよ、皆さん。あー、妖精が、ね、そうそうそう、もうすぐね、ちょっと終わりの時間が近づいてきたということで、はい、じゃあね、じゃあ最後の10秒前だったら僕が脱ぐんで、はい、はい、お願いします。ね、はい、ね、いやー、でも本当ね、今日もすごいコメントいっぱいくれて、皆さんありがとうございます。ありがとうございます。ね、でも皆さんが見てくれるおかげで僕らも頑張れるんで、はい、来週はこれが励みになります。本当にね。来週はね、あの幹部の会になるんで、そうだね、はい、幹部会だね。幹部の人全員で、うん、お願いします。来週は幹部集合なんで、うん、お願いします、ね。いやでもね、はい、いつもね、いつもありがとうございます。やべ、タモリ全然似てなかった。はい、タモリ全然似てなかったな。はい、あの、ちょっと、はい、あ、はい、あ、ね、あ、はい、みんなね、はい、みんなで、はい、じゃあそんな、みんなで、はい、みんなで、ね、みんなで、はい、そんな、みんな、来週も見てねー。よいしょー、よいしょこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。